1.55 マイクロシーベルトパーアワーです。福島第一原子力発電所の事故から5年が経過しました。福島県郡山市の五百淵公園。0.3 マイクロシーベルトパーワーです。除染の効果を告知するこの看板には 0.21 マイクロシーベルトパーワーとなっています。2016年7月16日、福島県郡山市の五百淵公園の遊歩道に来ています。遊歩道脇、空間の放射線量、胸の高さで 0.47 マイクロシーベルトパーアワーです。1.55 マイクロシーベルトパーアワーです。福島第一原子力発電所の事故から5年が経過しました。福島県郡山市の五百淵公園の